こんにちは。気づきがね、最大の財産なのかなというところでございましたけども、今回ね、北海道に花屋ロムさん行かれましたけども、いや、ぶっちゃけね、北海道の魅力って何だと思います？もちろんね、人と会いましたとかね、美味しいもの食べましたとか、景色がいいですとか、いろいろあると思いますけども、客観的に見て北海道って結構不自由なところなんですよね。まあ、でも私たちがその北海道に憧れて旅をしてしまうっていうところはどっから来るのかなと思うんですよ。で、今回ね、北海道に会いに行く人がいるっていうところを抜きにして答えると、北海道になんでそこまで魅力があるのかなってことを花屋ロムさんなりに分析すると、どんなところがあるのかなというふうな感じですね。で、私はね、北海道っていうその最果ての地にね、何があるかというと、やっぱりね、こう神秘なのかなと思うんですよ。寒さ雪に閉ざされた世界、そして私たちその、まあ、広島ね、中四国地区に住んでみると、なんかある意味北海道っていう国というかね、そういう世界なんですよね。ディズニーランドみたいなところがあるんだろうなというふうに思わせるようなプロモーションを北海道の広報が本州に向かってやってきたのが、これがね、うまくいったんじゃないかなと思うんですよ。だってカレーを買いに行くときも、シチューを買いに行くときも、北海道シチューってあったらね、そっちを買っちゃいますよね、なぜかね。北海道牛乳とかね、これ何なんでしょうね。他にもありますよ。例えばね、北海道フェアっていうのはね、全国で一年中やってますけども、やっぱり行ってしまいますよね。そこに何かがありそうだというふうに思わせるんですよ。何なんでしょうね、北海道っていうこの名前の語呂のイメージっていうのは、私たちになんかね、豊かさとか懐かしさとか憧れを感じさせてくれるような、そんな3文字の響きなのかなと思っちゃいますね。速稼塾っていうのもね、3文字ですね。そういえばね、これなかなかいいな速稼塾ね、なんか稼がしてくれそうなタイトルですよね。まあ、けどね、やっぱ北海道はなんでそこまで私たちの心をね、つなぎ止めるのか、北海道に誘うのか、それはもちろん会いに行きたい人がいるってところもあるんでしょうけども、それ以上にね、まあ会いに行く人もいるんだけども、北海道ってきっとこんな喜びがあるんだろうなっていうふうな、そういうふうな私たちのね、妄想を叶えてくれる、そんなところだと思うんですよ。そしてそれは行くたんびにどんどん深まっていって、どんどん色づけられていってね、もう飽きちゃったってことがないのかなと思うんですよ。去年ね、私ね、家族を連れて大盤振る舞いでね、北海道飛行機旅行3泊4日だったかな、大プレゼントしたわけですけども、まあね、なんかね、感無量でしたね。北海道ね、また行ってみたいなと思います。なんででしょうね。もちろんね、島根や岡山にも何度も行ってるんですけども、日本ってやっぱりいいですね。北海道、沖縄いいですね。熊本いいですね。日本中結構いいなと思いますね。でもその中でも北海道ね、やっぱりプロモーションがうまくいったと私は思いますけどもね。北海道っていうこのタイトルの響き、魅了してやまないなと思います。さあ、花屋ロムさん、北海道にはどんな魅力があるんでしょうか。どうだったですかね。はい、その辺をね、ちょっとお聞かせいただければと思います。